は立てない時もある。自分を見失いそうで動けない気が何でもその前に来るわ。少しだけ勇気持って踏み出すことが必要さ。ここへおいで Enthusiastでもそう一度くらいは塞ぎ込む時もある。自分が消えてしまう前にここへおいで Thank you, Enthusiast. ありがとうございます。